空へ放つ願い。秋の澄んだ空の下、主人公は折った紙飛行機を丘から飛ばす。まっすぐには飛べなくても、風に流されながら空へ伸びていく姿に生きることも同じだと気づく。不格好でも自分なりに未来へ向かえばいい。帰り道で子供たちが何度も紙飛行機を飛ばす姿に勇気をもらい、明日もまた新しい翼を折ろうと誓う。秋の空は希望を映すキャンバスのように広がり、胸の奥に小さな光を灯す物語。